ちは。だからこうやってお店さんの店頭でステージ作ってもらっていただく時間は正直なところ足りないんです。で、早くコンサートっていうのもできるようになりたいし、テレビにももっと出たい。ラジオパッといねったらいつも私の元気な早口のしゃべりが聞こえてくるとか、朝はこの子の声聞いたら元気が出るわねなんても言われるようになりたい。希望や夢や目標はいっぱいあるんですが、まずは今日お出会いできた皆さんに、私が思っていることはたった一つ。まだまだ私は顔見せ興行だと思ってるんですね。だからまずこうやってお出かけいただいて、私の名前を知っていただくことがすごい応援になります。そして、あ、今こういう歌を歌ってるわ、こういう人がいるんですか、それじゃあこれから頑張ってくださいよっつって、 CD1 枚買ってもらえたらなお嬉しいですが、私の場合はどうぞご無理なさらないでください。本当にこの子、もうちょっと時間が経ったらいいもんになるんじゃないかなって思ってくださった方は、終わった後即売会がありますから一つ連れて帰ってください。まあ、もう一回、あともう一回会ってから CD 買うかどうか考えればそれでも結構でございます。その代わり次関東へ来た時は必ず出かけてください。会いに来てください。よろしくお願いします。